はい、どうもムツです。今日やるゲームはスーパーフォーメーションサッカー。実は結構楽しみにしてたやったこともないし知りもしなかったんだが、でね、スーファミのサッカーのゲームとかね、面白くないわけがないのよ。アルゼンチン、エキビション、ヒューマンカップ、まあちょっと友達いないんでエキシビションで、一匹対コム、はいはいはい。で、日本使いたいな。アタックすげえ高いじゃん。どうなってんのこれ。え？あ、ウルグアイ。じゃあアルゼンチンは。くっそだけ。森崎、中也、加藤久、堀家、千波、イーゲン。いや、誰も知らない。一人も知らない。やばいぞ。誰も知らない。とりあえずいいでしょ、このままで。タイム。これ分だよね、さすがに。5分にしときましょうか。とりあえず、キックオフ。どういう形式？え？すごい！この視点は新しい。行って、ファールじゃねえの？ちょっと、OK！ A でパスだな。なるほど、なるほど。あ、ちょっと待って、痛い！ファールだろ！ファールだよ！小学生サッカー。いたな、小学校の時に、めちゃめちゃファールの時に自己主張激しい人。あ！危ない！セーフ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 。もういかにファール取ってもらうかの競技だから。これあれだよね、スルーパスみたいのはない。危ない。これどうやってシュートすんのちょっと待って、シュートボタン教えて、マジで。うん、シュートボタン切実に知りたい。いや、これスライディングしたもん勝ちみたいになってるな。うわっ、えカズ、ちょっとどうなってんのカズ。痛い。このゲームファールねえぞ。分かった、一つ学んだことある。この短い時間で一つ学んだ。ファールがない。え、ちょっと数に入れられまくってんだけど。これキングカズかな。痛い。まずさ、守備が誰も来ないのやばいでしょ。やばいやばいやばい、嘘でしょめちゃめちゃ慰められてるやん。いや、あいつが悪いわけじゃない。キーパーは何も悪くねえわ、この。これきつ。あ、ちょっと待って。あ、ちょ。そう、クリアとかもわからねえ。ああ、よく、ナイスナイスナイス。え、やばい、危ない、危ねえ。え、ちょ、さすがに誰もいなすぎでは。え、ちょっと、これマジどうやってさ、どうやってでかくクリアしてんのこれ。あれか、ちょっと、操作方法がわからなすぎる。ちょ、一回、次もし言って入れられたら、一回確認させて、操作方法。さすがに公式サイト見に行くレベルだ。わからなすぎて。危ない。あ、なんか長押しで、あれっぽいな。おい、全員故障させろ。ファールねえぞ、このゲーム。いやいやいや、きっちりって、マジ。待てよ、コツか。ちょっと待って。完全に理解した。完全に理解したから、なんかちょっと分かりにくいな。ドイツにしました。ステータスがめっちゃ高かったから。もう完全に分かっちゃった。申し訳ない。OK。いって！ファール、ファール！はっ！ちなみに、ファールはあったわ。え、こいつやばくない？嘘でしょ？てかさ、オートのキーパーめちゃめちゃ頼りないんだけど。飛ぶタイミング遅すぎるやん。このゲームね、意外とボタンそんな押さないゲームでしたね。一回クリアしよう。オッケー、前に出して。トラップ。ロングシュート！うわぁ、取る！ふっダメか。キーパーチャージは重罪。スライディングかわされてやばい。いや、このゲームやばい。やばいやばい。カズくんが強すぎる。だいたいカズくんが一人で全部抜き去ってんじゃん。オッケー。じゃあ危ない危ない。チャージ激しくない？スローイン。マイボー、マイボー、マイボー。はぁ？あ、間違えた。間違えた。ああ！オッケー。ナイス。殺せ！危ない。動きがさ、みんな同じなんだけど、これ。
うら、よし、いいね。あー、はい、う、痛い、クソが、ふん、来た、俺のチャンス、うわ、惜しい惜しいのかもわかんねえこれ有識者、ちょっとスーパーフォーメーションサッカー有識者、今の惜しかったかどうか判定してほしいんだけど有識者がいないすぎて惜しいのかどうかがわからないっていう。とりあえずパス出してこ、ちょっと自陣危険だよ、耐える時間増やしてこ。オッケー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 、シュートコース潰して、素晴らしい、危ない、吹け、はぁ、あ、スーパー選手、おいちょっと待って日本安泰かよ、ドイツに一方的な試合を繰り広げてやる。おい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 、レッドレッド、どうなってんの、ほら出てきた、うわうわ、マジでレッドじゃん、カズくんカズくんカズくんがいいな、よー、え、欠員補充え、なんかなんだ、え、こっち、オッケー、パスが全く通らんし、追いつけ追いつけ追いつけ、取れ取れ取れ、ほら、へえ、たけそう、ちょっと待って、マジマジ悔しい悔しい、いやさ、シュートコースを巧みに潰してんのダメじゃない、すげえ追いついてくるし、オッケー、かわした、かわしてくよ、こういうゲームが、はっ、イエーイ、あれ、わっかー、くー、前歯、いいよ、いやセンタリングとかかました方がいいんかこれ、やべ、あー、やばい、誰かいるか、守備、てか追いつけ、これ確実に一つ言える、シュートコース削ってけ削ってけ削ってけ、危ない、あ、ちょ、違うって、危ない、ナイスナイスキーナイスキーナイスキー、今のはナイスキー、あ、違う違う違う、 B の長押しなのよ、クリアがね、マイボー、これ正しいマイボー、これちなみにさ、あれだよね、さすがにまだ終わんないよねこれ、ウキー、真後ろからやったけど、へっへっ、バレなきゃいいんだよ、分かったか、いて、くそ待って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 、うっ、いいよ、からの、あ、いける、オフサイドないから、このどうせこのゲーム、嘘でしょ、ちょっと1点は入れて、1点は視聴者にプレゼントして、おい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 、あ、よかった、ハーフタイム、まあまあまあ4点ぐらい取ってみせますよ、楽勝っすわめちゃめちゃ金星取れてるな、まあ、このまま433でいきましょう、あ、今度下に攻めていくってことだ、ふっ、えっ、おい、ちょっと待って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 、それまずいそれまずいそれまずい、あぶねー、ふぅー、ナイス、オッケーオッケーオッケー、これは正真正銘の前棒、ピューうっ、うわ、ちょっとパスコースカットがえぐい、あぶねー、違う、あぶねー、うわー、ナイス、キーパーここに来てめちゃめちゃ頑張ってる、ちょっとキーパーに MVP、 ちょっとコンピューター舐めて悪かった、本当にキーパーめちゃめちゃ頑張ってる、 OK 崩して取るよ、お、ドファールでしょマジであれがファールじゃなかったらどれがファールなんだ、どこやってんの、クソやばいよやばいやばいよ、耐えてけ耐えてけ、ねえ、とりあえずね、とりあえずクリア、うわっ、プネ、うう、キーパーの方には近づいてこないから、トラップしてどこ行くねん、トラップした後どこ行くねん、マジクリアクリア、もうクリアしかしてない、クリアはオッケー、あ、取ってる取ってる取ってる、くっくっ、消えろ、選手生命を立たせろ、あっ、あ、これ割ったっぺ、あ、もうこれはしゃあない、お前悪くない、ほんとキーパーに関しては武田、くそ武一族じゃねえかよ、くそちょっとさ、これさ、ちょっと飛車角落ち必要でしょこれ、相手の人数3人とかでやってもらわないとこれ勝てないよ俺、 OK 転んでからの復帰早すぎるだろ、
ちょっとスライディングで削るのはマジした方がいい。クリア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 。オッケー。よし、オッケーオッケーオッケー。全員、ドファールよ。うら、せい。せいせいせい。俺はファールじゃないよ。しゃ、さ、そっちじゃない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 。マイボマイボ。マイボはね、言っとけばいいから。もうプレッシャー、審判に対するプレッシャー。ちょっとキーパー出て、キーパー出て、オッケーオッケー。ちょっと普通にパスしてるか。ちょ、相手のさ、竹一族強すぎる。全然突破できないんだけど。え？ノーファールでしょ。これなんかイエローカードっていう概念がない気がしてきた、このゲーム。だんだんそんな気がしてきた。アタッカー、あったら、まあまあ別に今こっちはこのままで、これで条件は5分になっちまったようだな。あー無理だよ。敵のさ、惜しいとかないもんね。だって今のところそれが一番やばいよな。惜しい。殺していこい。これ誰も近づいてこないけど、あ、おお、あ、自動で切ってくれた。自動で切るのか。あ、それはまずい、それはまずい。とりあえずクリア。まずとりあえずクリアがよくねえんかな。お、いや、こうさ、一人や抜いた感がゼロなのよね。抜いて後のさ、復帰が早すぎてさ、もう、はぁ、なにこれ。いや、そんな悔しがる感じじゃないじゃん、これ。マジかよ。あーしー、マジかよ。はっ、あー、くそー。今完全入る流れだったな。マジか。今入ってたよな。よっしゃやったー、めっちゃ嬉しい。負けてるけどね、負けてるけども、それはそれだから。これさい、おいし、プリンス強え。抜けるぞプリンスなら。はあ、何が悪いんや俺の。はい、ということで、スーパーフォーメーションサッカースーパーフォーメーションサッカーしたんですけど、まあ感想は一つ、コンピューター強すぎるんじゃというわけでまた次のミニスーファミでお会いしましょう。それでは。